ああすれば反乱は止まる。こうすれば反乱は止まる。目覚ませお姫様。見苦しくてかなわねえぜ、お前の理想論は。理想ってのは実力の伴うものだけが口にすることができる現実だ。貴様らシャバで悪名を上げただけの海賊に謀反貴様らが海へ出て存在するだけで庶民は愛する者を失う恐怖で夜も眠れない。正義は勝つって、そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。死ぬも生きるも天任せよ。恐れた奴が負けなのさ。次の一瞬を生きようじゃねえか。人は神を恐れるのでは、恐怖こそが神なのだ。本当に生きよ。世の中ってのは正義が叩き潰されるようにできてんだ。死は人の完成だ。弱えと言われて取り乱す奴は自分で弱えと認めてる証拠だ。強え弱えは結果が決めるのさ。ギャーギャー騒ぐんじゃねえ。国戦に心などいらん。重要なのはシステムだ。泣かせるじゃねえか。国を思う気持ちが国を滅ぼすんだ。戦場で生き残るのは強者と臆病者。嘘は知るとそうは決まってる。食って生き延びれば見える明日もあるんじゃねえのか。奇跡は諦めない奴の頭上にしか降りてこない。奇跡なめんじゃないよ。俺は生まれてきてもよかったのかな。そりゃあおめえ生きてみりゃわかる。食うておけ。食うことは生きることじゃ。疑わないこと、それが強さだ。この世には心の優しい人間はいっぱいいるんだ。そんなことは分かってる。なのに死んで消えていく者たちが恨みだけこの世に残すなんて滑稽だろう。あなたね、死んだこともないくせに偉そうに死んで恨みを残す。バカバカしい。何も残りませんよ。生物皆死んだら骨だけ。成功してもいねえのに、その先の話を今する意味はない。失ったものは大きく、得たものはない。だがこれは前進である。過去を亡き者になど誰にも出来はしない。雄大な自然現象を言葉や理屈で言い表すな、愚かなことだ。私は過去にこだわらないたちなのだ。愚か者、決まってそういうわ。信じるも疑うもどっちかに頭を傾けてたら、真相がその逆だったとき、次の瞬間の出足が鈍っちまうからな。勢いって怖えよな。この世は勢いだ。おめえ、覚悟なき者の声など世の雑音でしかない。戦うといえば聞こえはいいが、殺し合いなど人間のすることではない。野生に落ちるな。人間であれ。危機感なくして成長はない。みんなでやんのさ。一人の勝利なんてこの世にはねえんだよ。もしもあの時なんて水凶な世界は存在しない。この結果だけが現実さ。受けた愛に理由などつけるな。助けてくれてありがとう。口で言うのは簡単さ。恩人の危機にこそ言葉の真偽が問われるってもんじゃない。ルフィダメよ、本気で戦っちゃう。俺は本気以外の戦い方知らねえよ。未来を変える権利は皆平等にあるんだよ。人は花よ。あんたは綺麗な水でなけりゃ女もしとやかに咲くもんかね。科学は戦争で進歩する。欲を書いた権力者の純真に比べりゃ世の悪党の方がいくらで人道的だ。クズが世界を支配するからクズが生まれる。善人は歴史に名を残せない。動かなければ後から誰かを恨んでも自分の命は守れないんです。全身に何百の武器を仕込んでも腹にくくった一本の槍にはかなわねえこともある。